土の素、魔法水、ストローが入っていたよ。この中に風船粘土の素と魔法水を入れるよ。魔法水と風船粘土の素が入ったよ。しっかり蓋を閉じて2分間振っていくよ。風船粘土がだいぶできてきたね。もう少しで完成だ。いくぞ。完成。開けてみよう。いくよ。赤出してみるよ。お、ちゃんとスライムになってるね。ちょっと伸ばしてみようか。ビヨーン。膨らましてみるよ。スライムを乗っけて広げてストローを置いてスライムを折りたたもう。スライムを風船の形にして完成。膨らましてみよう。お次はスライムの上にゴミ収集車を乗っけてみよう。よいしょ。包んでいくよ。ゴミ収集車がスライムに包まれたよ。膨らましてみよう。膨らむかな。いくよ。失敗。次は手に持ってやってみるよ。ストロー刺すよ。よいしょ。じゃあ膨らましてみるよ。できた。上手に膨らんだね。他の車も膨らましてみよう。あれれ、見て見て。くっついちゃってなかなか取れないよ。よーん。次は黄色いパトカーを膨らましてみよう。よいしょ。包んで上手に包めたよ。それじゃあ膨らましてみよう。見て、パトカーがスライムの中に入ってる。すごいね。くるくる揺れてるよ。最後に消防車と救急車を2台とも入れてみよう。えい包むよ。じゃーん。2台ともしっかり包むことができたね。膨らましてみよう。あれりゃ失敗。もう一回やってみよう。できたー。大成功。それじゃあ次の動画もまた見てね。